はい、どうも、J です。スーパーマリオブラザーズ、ワンダー、パート49やっていきましょう。さあ、今回はいよいよ最後のチャレンジやっていきたいと思います。さあ、今回はウルトラチャンピオンシップ、バッチオンパレードのノーミスクリア、目指していきたいと思います。ここで言うノーミスは、まあ、ダメージを受けるだけならまだいいんですが、まあ、一度でもやられたら、もうそこでもう終わりということであります。なので、ミスらずにクリアを目指していきましょう。よし。まずはここら辺をしっかり避けながら進んでいく。で、ここで、これね、もう最初スタートしたらもう勢いよくダッシュしてください。そうしないとタイミングが合わなくなるんで。はい。OK。まずはボスパラシュートはいける。でもこれ意外といけるんだよな、俺。はい。まあ、これ、いざとなったら、これ、ストックにあるアイテム、アバフラワー使いますけど。よし、いいよ。はい。で、こう来て、OK。で、次はドルフィンキックなんだよな。はい。見極めるのがめちゃくちゃ大事。ふー。はい、こう来て。OK。で、下。で、右。で、もう一回。で、今回は10コインは取る形式でやっていますんで。はい。OK。いいよ。OK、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 OK。危ない。よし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 。素晴らしい。はい。OK。で、ここで中間があるからうまく避ける。そうしないとこれミスったらまた最初からできなくなるんで。はい。で、こう来て、はい。ジャンプ。はい。で、こう来て、あー、いい。まあ、正直むずいのがバネと透明なんだよな。まあ、それ以外は俺いける。じゃあいける。よし。苦手なところを乗り越えないといけないんだよな、俺は。はい。いいよ。はい。パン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 。で、こう来て、はい、ジャンプします。で、飛ばしてきたら、こう。OK。危な。まあ、この花一度触れてもこれ、最後にコインが出るだけなんで、正直これは、別に気にする必要もないんですけどね。で、ここに10コインがあるので、まあ、ここは取っていきますと。で、ああ、いい、OK。危ない。待て、もう一回だな、これは。待て、ラスト、ラスト、OK。素晴らしい。めちゃくちゃ危なかったよ、今のは。わあ、次、バネ。まあ、一応、今、合わんな状態だからいけると思うけどね、これは。OK。こう来て、危ない。勢いつけすぎ注意。勢いつけすぎ注意で、あーん。待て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 。いいんだ。まだダメージ受けてるだけだから。OK。慎重に。ここがむずいんだよな。はい。OK。うまいよ。はい。いきまーす。こう来て、あー、いい。オッケー、一末着地もなんとか行く。はい。で、ここで中間があるから気をつけなさい。ここもしっかりかわす。まあ、中間は2個しかないんでね。はい。で、こう来て。よし、いいよ。はい。こう来て。はい、オッケー。いいよ。はい。で、あー、危ない。もう一回。あーでもね、目印がなくなってるな。OK。素晴らしい。もう、ナイスランだよ、これは。宇宙で来る。はい。こう来て、はい。で、ここは R でしっかり。まあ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 、ここは EG モードよ。はい、こう来て。危ない。いいよ。はい。OK。素晴らしいね、これは。はい、次。ツルショット。ツルショットなんだよな。はい。
起きて、こう、こう、オッケー。はい。はい。オッケー。危ない。めちゃくちゃ危なかった。はい。オッケー。危ないなぁ。これ、トゲに触れるのがめちゃくちゃ怖いんだわ。オッケー。たった2マスと3マスかよ。やばすぎ。だってこれもうバッチを使うことが前提だコースだからね。オッケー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 、危ない。オッケーオッケー、コインが欲しいならこうやっていく。はい、ラストは透明。もう透明はやってるんだよな。こう来て、ちなみにこれ X ボタンでこれいけるんで、こう来て、はいはい、こう来て、あー、いい、オッケー。待って、一旦落ち着こう。こいつは一旦後でにして。こう来て、あー、いい。あー、いい、オッケー。こう来て、危ない。オッケー。こう来て、危ない。オッケー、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 危ない。あ、あ、オッケー、素晴らしい。いけたわ、ノーミスで。だって、今もうこれ、本当にノーカットだからね、これ。ノーカットでここまでいけるのは本当にいいことだ。よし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 。じゃあ最後、てっぺん取りに行くか。いけー、はい、オッケー。こういうことなんだなぁ。よーし。なんだかんだもう、前回の収録からもう何も教わっていないんですが、よういけたな、最後ギリギリで。はい、ということで、これでノーミスはいけましたね。でもノーミスで言ったら簡単だな。じゃあ、次回あれやる？やりますか。じゃあ次回、チビでノーミスやりたいと思いますので。だってバネの地帯とか、これが本当にね、一度もダメージを受けられなくなると、本当に厳しいんで。なので次回それをやってから、マリオワンダーは最終回にしたいと思います。よーし、じゃあ、とりあえず、じゃあどうしようかな、残った時間で。よーし、じゃあ、今度はヨッシーで、行きたいと思います。ヨッシーで、ノーミスを目指していきましょう。まあ、実は無敵系でもあるんですけど、実は俺、ヨッシーの方が難しいんですよね。ヨッシーが得点かというと。まあこれマリオの方が簡単なんじゃねという部分もあるので、まあそこのところはね、ぜひ見ながら参考にしてみてください。いけるかなこれ本当に。はい、いいよ、こう来て、ナイス。はい、こうすることによって楽にいけます。はい、次、はい、こう来て、はい、おい、ここはヒップドロップ2回入れた方がいい。はい、でジャンプして、はい、 OK、 ここもヒップドロップ、一撃沈むからね、ここ。ご乗車ありがとう。はい、 OK、 楽にスポーンって入りました。極めるぞ、いけるかなこれ。はい、 OK、 ここはもう一回待った方がいいですよ、これ絶対に。はい、危ない、あー、待って、タイミングミスったな、これ今もの。はい。こうして、もう最短ルートで、もう最短を進めます。おーい、よーし。いいよ。はい。こうして、いけ。いけ、OK。うまいよ。ナイス。で、ここで一つ目の中華があるんで、ここは進んでかわします。こう来て、はい、オッケー、こう来て、はい、オッケー、こう来て、うーい、オッケー、よし、こう来て、ここはスピンをしておけばこれ安全に安心して来てるんで、よし、オッケー、でこう来て、まあ、不安のある人はスピンをしてください。で次、ここはヨッシーだと難しいんですよね、マリオだと簡単なんですけど、まあでもやるしかないか。でもここは、もう強行突破でいきます。こ
っちの方が簡単です。でここも強行突破で突破、もう無理やり突破した方がもう行っちゃえる方もありますからね。これヨッシーのやり方ですからね、これあくまで。ほらだって一発で跳ねなかったでしょ、うまくで、おいほらほら一発目やっぱりこれ怒り踏んだ時にこれやっぱりあれなんで。で次はバーネン、バーネンも難しいんだよねヨッシーだと。ノーダ、これノーダメージ、これダメージモーションを入れないつもりであればこれかなり難しいです。勢いつけすぎ注意ね、ここ何回も行った。いけ本当にマリオなら自信がありますよ。危ないな、今ミスったかと思った。でこう一瞬 OK、 うぅ、まあ実はこっちの方がゆっくりだけど気を抜いてはいけない。 OK、 うまいね。はい OK、 こういうこと。はい次はジェットラン、どんどん行こう。 OK、 とにかくダッシュだ。はい、まあヨッシーだったらこれスピンをしていた方が楽です。はい、こうしてジャンプ OK、ジャンプしてジャンプ OK、 こうしてナイス、今のところノーダメージモーション。はい次はクルーン、宇宙でクルーン、まあこれはいけるわ完璧に。おいしここ、 OK、 ここはもうミスったら終わりだと思えばいいよ。はい OK、こういうこと。ここはもうサクサクいけますわ。はい次はツルショットです。ここがめちゃくちゃ難しいよ。はいいけ、こうきて、はい OK、 一回これ捕まってからここ OK、 いいよ。はい OK、 ナイス、こういうことです。オッケー、こうして一回捕まってからこう、オッケー、はい、でここで一回コインを出してからやった方がやりやすい。はいこうして、はいはいはい、オッケー、こういうこと。今のところのもうここでもうノーダメージは達成です。もう次で敵が出てこないので、はいこうきて、いいよ、こうきて、いけ、オッケー、こういうこと。はい、で、こうきて、ナイス。で、ここは一旦待ちます。一旦待った方がいい。はい、こうきて、こうこう。はい、で、こうきて、こうして、いけ。今どこにいる俺。はい、はい、こうきて、素晴らしい。ということでヨッシーでもノーダメでいけました。もうダメージモーションが一切入らなかったので、もうこれでねいけたんで、ぜひ皆さんも参考にしてみてください。イエー、オッケー。あーこれ結構大変だわ。正直マリオの方が簡単なところもあったよ。まあ最後のブースケのところはヨッシーの方がいいかな。はい OK、 ということでマリオもヨッシーもこれでノーミスクリアを達成したということで、じゃあ次回ですね、じゃあ次回最終回ということで、バッチョーパレードをチビ状態でノーミスやりたいと思いますので、ぜひ最後の動画も見てくれればなと思います。ということで、チャンネル登録、高評価、サブチャン、ツイッター、TikTok のフォローもよろしくお願いします。それでは、さよなら。